消防団員や消防運転所職員の皆様には、日頃から消防精神を遺憾なく発揮され、日夜訓練に励み、その活動成果は誠に目覚ましいものがありまして、深く敬意を表しているところでございます。今後とも、その崇高な使命感と責任感で、火災や自然災害などから南種町民の生命財産を守っていただきますように、さらなるご尽力を賜りますようよろしくお願いを申し上げます。表彰状。鹿児島県南種町消防団、あなたは長年にわたり勤務弁令技能熟達よく消防使命の達成に迅速した、その功績は極めて顕著である。よって今回は功績賞を授与し、これを表彰する。あなたは長年にわたり消防の要職にあって、よく職務に精励
日は誠に大であります。よって金一封を送り感謝の意を表します。消火・救助活動はもとより、水防活動や避難誘導など、災害に合わせたさまざまな活動を献身的に実施していただき、実に頼もしい、そして心強く感じております。県といたしましては、安心安全な県民生活の実現を図るため、各種事業を実施し、県民に対する防災知識の普及啓発や、自主防災組織の育成などの防災対策を引き続き推進してまいりますので、今後とも皆様のご協力をお願いいたします。大臣の皆様方には、地域住民の生命、財産を火災災害等から守るために、かねてより昼夜を問わずご尽力、ご苦労をいただいておりますことに対し、心より感謝と敬意を表するものであります。警察と消防は町民の生命と安全を守るという共通の崇高な使命を担っております。本年も一致協力し、地域の方々の命と財産をしっかり守ってまいりましょう。今後も町民の生命、財産を守るとともに、安全安心の場所づくりのために日々訓練に励み、消防人としての責務を全うする所存でございます。また行政当局におかれましては、消防資機材の整備に敬意努力いただきまして、誠にありがとうございます。心から感謝申し上げます。今後も運転所と消防団は共に連帯を密にし、非常時に備えてまいりますので、変わらぬようご支援を受け止まりますようお願いいたします。正面の国旗、長旗にご注目ください。町民の生命と財産を守るため、ご指導、ご協力をよろしくお願いいたします。それでは、隊員の皆さんの世論の活動に感謝しながら、本日の消防出初め式のご盛会を祝し、万歳を参照いたします。ご唱をよろしくお願いいたします。令和2年、南谷町消防出初め式、万歳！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 
まして、令和2年南谷町消防出初め式を終了いたします。最後いきます。はい、チーズ。